呪われの王子コルネリウス。目覚めた時、彼の姿は獣となっていた。変わり果てた姿に悩みながらも、彼は剣を手に前を向く。敵を払うその姿は竜巻か、はたまた青い稲妻か。愛する人への思いを胸に、呪いを解く手がかりを探して、はやてのごとく走り出す。希望を抱く勇者の物語。オーディンスフィア、レイブスラシル。